足元においては、引き続き我が国の国難が続きます。コロナ対策、必死の覚悟で努力を続けていかなければなりません。また、数十兆規模の経済対策、年末までにしっかりと作り上げなければなりません。そしてその先には、新しい資本主義、また自由で開かれたインド太平洋の実現、さらには少子化対策など、我が国の未来に関わる重大な課題が山積しています。岸田文雄の特技は、人の話をしっかり聞くということであります。ぜひ皆さんと一緒に開かれた自民党、そして明るい日本の未来を目指して努力をする覚悟であります。皆様方のご指導とお力添え、心からお願いを申し上げてご挨拶とさせていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。